はい、YouTube、オーノマン TV のオーノマンです。本日のお話は、亡くなった人の銀行口座の凍結についてです。皆さんは、亡くなった方が持っていた銀行口座が凍結されるという都市伝説をご存知ですか？実はこれ、本当です。なぜなら、実際私が体験したからです。もし、本日の動画が少しでもためになったと思った方は、いいねとチャンネルの登録をお願いします。同居していた私の父親は今年、がんで亡くなりました。詳しくはこちらの動画をご覧ください。私の父親は銀行の口座を2つ持っていました。そんな父親は生前から自分が死んだ後の各種の手続きを記した遺言書のようなものを作成していました。そしてその中に銀行口座の凍結に注意と記されていました。では実際どうなったら亡くなった人の銀行口座が凍結されるのでしょうか？その時の私の中には明確な回答はありませんでした。例えば銀行の行員が朝コーヒーを飲みながら新聞のお悔やみ欄をチェックしているのでしょうか？どれどれ、今日はどのくらいなくなってるかな？中央区の何々さん。回答なし。次、北区の何々さん。名前一緒。住所も一緒。年齢も一緒。これは間違いない。凍結としているのでしょうか？はたまた役所の戸籍係の担当者から毎週亡くなった人の名簿を裏で入手しているのでしょうか？大野さん、先週のうちの区の死亡者リストです。いつも悪いね。毎度どうも。ところで大野さん、来週から料金値上げしてもいいですか？いやね、今度来たうちの課長、結構厳しいんですよ。こっちもね、リスク背負ってやってるんで、お願いしますよ。わかったよ。これからも頼むよ。ありがとうございます。ところで今度、すすきのに飲みに行きましょうよ。大野さんのおごりでね。みたいな感じで、銀行がよそから死亡者のリストを入手しているのでしょうか？いいえ、違います。亡くなった人の銀行口座が凍結される理由は単純で、身内の誰かが銀行にコンタクトをしたからです。私の親父が亡くなってからは、親父が契約者として加入していたサービスの解約とか名義変更の手続きが必要となります。その手続きによって戸籍謄本が必要だとか、住民票が必要だとか、印鑑証明が必要だとか、いろいろと変わってきます。今回の当事者である法定相続人は私と妹の2人なので、いろんな手続きのたびに妹にもしもし戸籍謄本一部あさってまでにちょうだいとお願いし、その翌週にはもしもしごめん、印鑑証明2部明日までにちょうだいとその都度用意してもらっては、妹にとって煩わしいじゃないですか。っていうか、一度に言えって感じじゃないですか。それなので私としてはある程度の情報をまとめてから妹に書類の発注をしようと思ってました。私の親父が持っていた銀行口座は2つ。1つ目はゆうちょ銀行、そして2つ目は北海道の地方銀行である北洋銀行です。ゆうちょ銀行はホームページに亡くなった人の口座の解約についての記載があるのですが、一方の北洋銀行はホームページのどこを探しても必要な書類の情報がないんですよ。書かれているのは、当行へご相談くださいの一言。親父が亡くなってからの話になりますが、ある日ですね、確か役所の手続きの帰りだったと思います。帰り道に北洋銀行があったんですよ。私はついふらっと北洋銀行の中に入り、窓口の人に亡くなった人の口座の解約について尋ねました。するとですね、その人の後ろの席から別な人がやってきて、お客様、本日はお父様の通帳などはお持ちでしょうかと私に聞いてきたのでありました。まだ妹には書類の発注をしていなかったのですが、私自身の戸籍謄本とか住民票とか
印鑑証明とかはその時何枚か所持していました。あと親父の北洋銀行の通帳も。私から通帳を受け取ったその行員は一旦どこかへ消え、数分後に戻ってきて私にこう言いました。現在この口座は凍結となっておりますので、と。これを聞いた瞬間、私はしまったと心の中で叫びました。というのは、凍結となった銀行口座は入金も出金もできなくなってしまうからです。銀行のアプリを使っての残高参照もできなくなります。私は心の中で、嘘つけ、今自分で凍結させてきたんだろうと思いました。銀行口座が凍結されて何が困るのかというと、この後入金予定だった親父の年金の振込先を私の銀行口座に変更する手続きが必要となります。これには時間がかかり、年金がかなり遅れて振り込まれることになります。また引き落とし予定のクレジットカードや水道光熱費などの引き落としもできなくなります。引き落とし口座が利用不可の場合、後日各社から振込用紙が届き、コンビニなどでの支払いになりますが、この場合本来不要な振込手数料がそれぞれにかかってしまいます。私は親父の2月分のクレジットカードの代金と最後の入院費用の合わせて50万円ほど立て替えているので、親父の年金が予定した日に入らないと私は債務不履行になりかねないのであります。それなので、今後皆さんが身内の亡くなった方の件で銀行にコンタクトを取るのは、全ての年金が入ってから、全ての引き落としが終わってからにした方が余計な手間が減ります。ちなみにゆうちょ銀行の解約はどうしたのかというと、この北洋銀行の例があったのでしばらく放置してました。親父の死後に札幌市からの高齢者給付金もありましたが、ちゃんと入金しましたし、引き出しもちゃんとできました。だから銀行口座が凍結されるのは間違いなく、銀行に対して身内の誰かが窓口や電話やメールなどでその人の口座情報を伝えた瞬間です。ただし口座を凍結させた方が良い場合も当然あるでしょう。残高が明らかに高額だとか、あと法定相続人が複数人いた場合は遺産を保護する意味で口座を凍結させた方が良いと思います。そしてその後司法書士や弁護士に間に入ってもらうのが良いでしょう。ちなみに親父の北洋銀行の解約はその日のうちに行いました。本来ならばもう一人の相続人の妹の書類も必要なのですが、その行員曰く口座の残高も少なく、他の法定人も妹様だけなので、本日お兄様の書類だけで解約処理を行いますと言ってきたので、私はそうしました。ちなみに口座を凍結させたこの行員は残高が少ないのでと2回も言いやがったんですよ。失礼だと思いませんか？分かってます。こっちとしてはかなり前から凍結を恐れて口座のお金を少しずつ引き出してますから、最後の年金が入って全ての支払いができるように調整してるんですよ、こっちは。本来ならばその行員は少ないではなくて多くはないと言うべきです。これは行動経済学でいうフレーミングという手法です。例えば、あなたは太ってますねというのではなくて、あなたは痩せてはいないですねというのと一緒です。話を戻しますが、過去の動画でお話ししたように、銀行口座の相続人は本来は私の妹なのですが、今回残高が多くなかったので、相続人じゃない私が口座の解約手続きを行いました。またこの時は口座の残高は一旦私の銀行口座に振り込まれ、その後私から妹に渡すという手順となりました。
動画が長くなってしまいましたが、身内が亡くなった場合、銀行と接触するのは注意が必要とだけ頭の片隅に入れておいてください。ということで、本日の動画は以上です。もしこんな無職の男に興味のある方はぜひチャンネルの登録をお願いします。それでは皆さん、バイバイ。